私のとかあなたのとか所有格ですね。これをおさらいも含めて勉強しましょう。まずポルトガル語の私のとかあなたのとか、これにも女性形、男性形、それから単数形、複数形っていうのがありましたよね。まず私のっていうのはもう今までにも出てきたことがあるので、それをおさらいしてみましょう。私のの男性形名詞の前につく私のって何て言うんでしたっけ？メウ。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 うん、女性形はフェミニーヌ。ミニャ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 。それが複数形になると、名詞が複数形になるとこの所有格の部分も複数形になってね、 S がつくんです、ね、ボタン S プルラーチンメウシメウシミニャシ、うん、ミニャシ、そう S がつきます。ノーソノーソノーサノーサノーサNossos. Nossos. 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 Nossas. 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 男性形の単数、あなたの。Seu. Seu. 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 Sua. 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 Né?で、それがプルラー seus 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 で suas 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 suas。 これら私の、私たちの、それからあなたのは名詞の前にも後にも置くことができます。しかしあなたたちの、彼、彼女の、それから彼ら、彼女らの、これらは名詞の前に持ってくることができません。最初に挙げた3つの所有詞とは少し性質が異なります。例えばあなたのとあなたたちのを比べてみましょう。あなたのだったら先に挙げたようにその後に来る名詞が男性名詞なのか女性名詞なのか、また単数なのか複数なのかによって所有格を変えなければいけませんでしたが、あなたたちのになると名詞が男性女性単数複数に関わらずに自分たちとなります。彼のや彼女らも同じでデリまたはデーラのようになります。そして彼らのまたは彼女らののように名詞そのものではなくて所有者が複数になった場合、この場合も名詞の性別や数に関わらず彼らのだったらデーリッシュ、彼女らのだったらデーラッシュというふうになります。その辺が意外とちょっとややこしいので別のビデオでまた具体的な例を挙げて説明します。デーリデーリ、うん、デーリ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 っていうのはジエリがくっついたジエリ、ね、ジエリがくっついたものです。デーリ、うん、デラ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 。そしてプルラルデリシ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 でデラスデラシデラシデラシOK、じゃあ今日はこの辺で。チャオチャオ。ベージュ。チャオ。バジモー。